はい、皆さんこんにちは。ミーの占いと心理学の世界へようこそ。はい、今回はですね、ロシアとウクライナのクリミア大橋爆破について占っていきたいと思います。はい、これですね、まあ大変な事件が起きたんですけれども、クリミア半島でございますね。一応もともとね、ウクライナ領で今はですね、ロシアに併合されている地域があるんですが、そこに向かうですね、大きな橋、パイプラインね、なる橋があるんですけれども、それがですね、なんとトラックによって大爆発いたしまして、もうすごい映像、皆さんもですね、まあ、見て気持ちのいいものではないと思うんですが、よくね、ネット上とかに転がっておりますんで、興味がある方はですね、見てもらったらいいんですけれども、まあ、すごい爆発ですよ。とんでもない。もうほんとね、大変なことになって、しかもですね、この爆破があったのがですね、ちょうどプーチン大統領の誕生日の前後でございまして、もうプーチン激怒ですよ。はい、ものすごい怒って、今ですね、キーウか、はい、ロシア語で言うとキエフでございますけれども、そこにですね、ミサイルを報復だって言って撃ち込んで大変なね、騒ぎになっているんですが、はい、そういうね、事件が10月8日に起きてしまいました。まあ、これだけ見るとですね、ウクライナがですね、クリミア半島奪還のために、まあ、クリミア大橋を爆破したっていう風にも見えるんだけれども、ちょっとね、妙な分析がございまして、どうもですね、イギリスの専門家の方が言ってるんですが、本当にね、このトラックに爆弾が積んであったのかっていうお話なんですよね。というのもその方ね、いろんなそういう軍事的なトラックとか、そういったものをね、見てらっしゃった方らしいんだけれども、そうは見えないと、このトラックに積んでたようには見えないっていう風に言ってるんですね。で、ネット上とかではですね、どうもこの橋の下に船が行ってて、自動操縦か何かので、それが爆発したんじゃないかっていうお話があるんですよね。ですので、そもそもこのトラック説っていうのが怪しいっていう部分と、で、あのね、この爆発後すぐにですね、ロシアがですね、ウクライナのトラックがですね、この橋を爆破した、報復だとかね、言い出したらしいんだけれども、そんなにすぐわかるのかっていうお話らしいんですよね。まあそりゃそうですよね。相手方が不意打ちでやってきたのであればですね、何が原因かってことをね、ちゃんと調べないといけないんだけれども、すぐにトラック説を唱え始めたと。で、それも怪しいというお話でございまして、で、同時にですね、このウクライナの高官なんですが、どうも、この爆破というのはですね、ロシア内の、軍部と、あとは、その、何?情報機関の対立によって起こったものではないかっていうお話が出てきてるんですよね。もちろん公式な見解ではないんですけれども、どうもそういうお話があるから、ウクライナじゃなくてロシアがやったんではないかっていう説まで飛び出してきてるわけなんですが、まあ、こうなってくるとね、もう今回の事件の見方が変わってくるわけなんですが、で、確かに、まあ、そう考えるとちょっとね、腑に落ちる部分があるなというふうに私も思いまして、前ね、ウクライナがですね、NATO に加盟するって言い出した、4州併合後ですよ。ロシアの4州併合後にウクライナがですね、再度、NATO に加盟するっていう風に、まあ、申請した時にですね、これからウクライナがどうするのかってことを占わせてもらったんですが、一応、ウクライナ側の、感じでは、ちょっと、その、攻めの姿勢は止めて、NATO に、まあ、組み込まれていく、そっちにですね、シフトしていくんじゃないか、というね、結果が出ていたんですよ。で、専門家のね、一部の方もですね、まあ、NATO の方に、まあ、寄っていくためにですね、ちょっと停戦とかの可能性もあるかもね、っていうお話をしてた方もいらっしゃったんですが、まあ、それがですね、今回の件で、まあ、もろくも崩れ去ってしまった、キーウにですね、まあ、ミサイルでございますから、もうそんな話じゃない。吹っ飛んでしまった、そういうね、結果になってしまいましたんで、まあ、それで行くのであれば、まあ、ロシアがやったとなると、都合がいいですよね、って話なんですよね。で、NATO 側のウクライナ受け入れについても占ってみたんだけれども、まあ一応、なくはない。結構、雰囲気的には、機運が高まっている、そういう感じがありましたから、結構やばいって思ったのかもしれない。それで、まあ自作自演みたいな形で、やった可能性っていうのが、まあ、確かになくはないなというふうに思いまして。
うん、怖いなっていうふうに思ったんだけれども、で、まあね、もうぶっちゃけ本当にわかりますよ。私も軍事的なことには詳しくないし、もうウクライナ、ロシアの件はもうごちゃごちゃになっておりますから、もう正直わからないんで、まあ、今回もね、タロットちゃんの方にもう聞いていきたいと思います。はい、今回の件がね、本当にトラックで行われたのかであるとか、ロシアがやった可能性があるのかであるとか、あとはですね、プーチン氏が知ってたとか、うん、そこら辺もね、聞いていきたいと思います。ではですね、占いを始める前にお知らせだけね、していきたいと思います。私、ミンはですね、オリジナル占い再生戦術で日々ですね、占いをさせてもらっております。インスタ、動画の概要欄で簡単な大仏診断ができますので、気になる方はチェックしてあげてください。占い個人鑑定、お悩みカウンセリングも行っております。今ですね、キャンペーンも行っておりますので、動画の概要欄のリンクからですね、詳細ご覧ください。でですね、ニコニコ動画のチャンネルもやっております。そちらもですね、よろしければフォローの方お願いいたします。またね、こちらのチャンネルの方も高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではですね、さて、占っていきたいと思うんですけれども、はい、じゃあまず何から占っていこうかなというふうに思うんですが、そうね、じゃあまず本当にトラックで、爆破したのか、そこら辺ね、聞いていきたいと思います。まあ確かにね、トラックね、一応ね、ロシアの検閲も受けてますからね。んで、しかもですね、このトラックがですね、どうもロシア側から来たらしいんですよね。となると、確かに怪しい。ウクライナのね、トラックがそっち側から来るとは思えませんので、ちょっとそこら辺聞いていきたいと思います。ではですね、カードの方を展開していきたいと思います。よいしょ。はい、ではリーディングしていきたいんですけれども、そうですね、結構はっきりめの可能性というか結果が出てきたんですが、はい、本当にね、トラックで爆破した可能性なんですが、タロットが言うにはですね、可能性は 20% 以下です。ですので、やっぱそうだね、船の可能性が高い。まあ、船とかもしくは他の手段の可能性が高いと思いますね。これは、やっぱイギリスの専門家の人の言ってることは正しかったってことか。タロットが言うにはトラックの可能性は非常に低いということでございますね。ということは別のもの。さっき言ってたネット上で噂になってる船であるとか、あとはですね、海上用ドローンじゃないかっていう話もあるので、ちょっとね、トラック以外の原因があった、そういう感じがね、見えております。となってくるとよ、話が全然変わってくるんですが、ちょっと陰謀論めいてもきますけれども、公式のね、情報がですね、正しくない、ちょっと怪しいっていう部分でございますんで、ちょっとね、もうちょっと詳しく当事者の気持ちを見ていきましょうか。ではですね、プーチン氏が知っていたのかって部分もね、ちょっと聞いていきたいと思うんだけれども、じゃあまずね、今回の件について、プーチン氏の気持ちをですね、こちらの大きいタロットの方で、で、次ね、ゼレンスキー大統領の気持ちをこちらの小さい方のタロットで見ていきたいと思います。やっぱりね、この気持ちがどう出るかによって、信憑性がまた変わってきますから、そこら辺ね、見ていきたいと思います。では、カード展開していきます。よいしょ。
はい、ではリーディングしていきたいんですけれども、そうですね、今回もですね、気持ちを読むスプレッドでございますんで、逆位置取らずに見ていくんですが、まずね、プーチン氏の気持ちから見ていきたいと思うんだけれども、あのね、プーチン氏は多分これについては知らなかったんじゃないかな。なんかね、もっと激怒してもいいと思うんですが、そういう感じではないです。ただあのね、すごい追い詰められている感じですので、やっぱりクリミアを失いたくないんでしょうね。ここにね、ペンタクルの4が出てるんで、これ失いたくないって気持ちがありますから。で、やっぱりね、彼の行動を見てると、すごい土地領土に固執する感じがあるので、それで行くのであれば、そうだね、やっぱりクリミアを失いたくないって気持ちがすごく強い感じがあります。で、やっぱりやられたことはやり返す、倍返した的な感じで、こうね、クールに相手に戦っていくぞ、勝利していくぞって気持ちがあるのかなと思うので、プーチン氏知らなかった可能性の方が高いと思いますね。結構やっべー、クリミア取られちゃうかもっていう風に思ってやってる、そういう感じがあります。だから彼が許可したっていうところはね、ないと思うんですが、このカード見るにね。で、その上でゼレンスキー氏の気持ちを見ていきたいんですが、意外と晴れやかなんですよね。なんていうのかな、やっぱり、クリミア大橋っていうすごく大きなところを落としたわけですから、気持ち安定してるし、で、やっぱ今回の件は報われるっていう風に思ってるし、同時にね、ペンタクルの10だから、これが成功の第一歩、これから多分、クリミア大橋を落とすってことは、クリミアを取り戻しに行くってことだと思うんだけれども、まあそういう感じで行くって気持ちがあるから、ゼレンスキー氏は、まあこれをいいことっていう風に捉えてる感じがあります。だから、その NATO に入れなくなっちゃうとか考えてる。わけでは、まあ、そっちじゃなくて、その、クリミア大橋に対して占ってるから、そっちの方はわからないけれども、これに対しては、グッジョブというふうに思ってる、そういう感じがあるのかなと思いますね。ちょっとわかりにくいな。ですので、ちょっと、パーセンテージで占っていきましょう。はい、じゃあ次はですね、おそらくプーチン氏は知らなかったけれども、ロシアの仕業だったのかって部分、ちょっとね、可能性聞いていきたいと思います。で、その上で、またね、ゼレンスキー氏、ウクライナ側が、まあ、どう思ってるのかというところを聞いていきたいと思います。ではですね、カードの方を展開していきます。よいしょ。はい、ではリーディングしていきたいんだけれども、結構ね、妙な結果が出てるんですけれども、ちょっとね、あのじっくりね、見ていきたいんですが、まずロシアとウクライナどちらがやった可能性が高いのかっていうと、まあ、正直言うとロシアの方が高いです、可能性としては。というのも、正位置がね、出てるカードがですね、ロシアの方が多いので、ロシア側がやった可能性の方が実は高いですから、さっき言ったようにロシア内の対立があって、それで、情報局の方がやってしまったっていう分析が一致する可能性の方が高いのかなというふうに思うんだけれども、やっぱりね、ロシア全体の総意ではなかった、そういう感じがあるのかなと思うんですよね、この結果を見るに。だからやっぱりさっきも見たように、プーチン大統領は知らなかった感じがある。やっぱりこうね、領土を失うのがすごく怖いっていう感じが出てましたから、そういった面でやっぱりね、
クリミアの大橋を落とすっていうのはですね、本当にロシアにとって痛手でございますから、それを彼が支持するとは思えないし、彼の周りが支持するとは思えないとなると、やっぱり対立している方がやったという可能性が高いので、それでこういう結果が出てるのかなというふうに思うんですが、それでいくと恐ろしいのはゼレンスキー氏だよね。うん、さっきの結果見るとですね、気持ちね、ゼレンスキー氏の気持ち、結果往来というか、これはこれで OK っていう感じがあるんで、そうなってくると本当ね、肝が据わってるなっていうふうに思うんですが、ってなるとあれかな、知ってたのかな、ちょっとそこら辺見ていきましょうか。ゼレンスキー氏、ロシアがそういったことをね、する可能性を知ってたのかっていう部分ちょっと聞いていきたいと思います。相当なんかね、やったぜ感があったので、ちょっとそこら辺見ていきますね。よいしょ。はい、ではリーディングしていきたいんですけれども、そうですね、これは知らなかったな。はい、可能性としましてはですね、政治が1枚でございますんで、ゼレンスキー大統領、おそらくロシアの可能性が高いっていう風にですね、タロットちゃん言ってるんだけれども、その事実はね、知らなかった感じがあります。ですので、やっぱりそうだね、変にこう行動を起こして、こう NATO に、加盟とまでいかないまでもですね、近くに寄っていく、それを邪魔されるってことは、不本意だった感じがありますね。そういうつもりではなかった。でもロシアがやってしまって、で、結果的にですね、クリミア大橋っていうのはすごく大きな要所でございますんで、ロシアにとってね。そう考えると、これはこれでありかなというふうに思って、さっきみたいなね、気持ちが出たのかなっていう感じがするんですけれども、とはいえね、こちらのカードです。これがですね、カップの6の逆位置がね、ジャンピングしてきたんだけれども、昔を懐かしむとか、過去に執着するっていう、そういう意味があります。ですので、やっぱり今回の件ね、クリミア大橋が落ちるってだけを見ると、ウクライナにとってはね、有利なんだけれども、キーウにですね、報復のものが飛んでくるっていうのはですね、やっぱりですね、良くないことでございますので、それで行くのであれば、昔の方が良かったなっていう風に思ってるし、やっぱり NATO に近づくのがね、また難しくなってしまったわけでございますから、そういう意味では昔は良かったな、あの頃は良かったなっていう風に今思ってる、そういう感じがあるのかなと思いますね。はい、あくまでね、占いでございます。ちょっとね、陰謀論めいたお話になってしまったんですけれども、あくまでね、占いってことをですね、はい、考えてもらった上で、参考にしてもらったらね、いいのかなというふうに思います。で、これで終わってしまうのもなんでございますので、今のね、混乱ね、さらに起きてますけれども、これがね、落ち着くためにはどうしたらいいのか、それをですね、天使様のカードに聞いていきたいと思います。やっぱりですね、天使様、向こうはですね、キリスト教圏だと思いますんで、天使様にね、聞いていきたいと思います。もうね、落ち着いてくれたらいいんですが、もうすぐ冬ですからね、雪が降るとさらにね、戦線は混乱すると思うので、ここら辺、与える。もう一枚くらい出しましょうか。光がすごい出るな。はい、はい、ではリーディングしていきたいんですけれども、出てきたカードちゃん、与えると光の天使様がね、出てきたんだけれども、まずですね、こちらですね、これは間違いなくですね、プーチン氏に言ってると思うんですが、見返りを求めすぎだってことをね、おっしゃってます。というのもやっぱりね、彼ね、ウクライナに対してすごくね、つぎ込んだ感があるんだと思うんですよね。その今回の侵略行為をつぎ込んだと言っていいのかわからないけれども、やっぱり彼が欲しいのは領土なわけですよね。で、いろんなものを今回のね、戦線につぎ込んできたと。これだけつぎ込んだからこれぐらいは返ってくるべきだろうって思ってるんだろうけれども、もうそれをいい加減やめなさいとおっしゃってますね。だから相当やっぱりね、ロシアにとってもしんどい
部分に来てるんだと思うんですよ。だからもうね、これでやめておいた方がいい。で、人間の心理的にもそういうのがあるんですが、よくね、ギャンブルにハマってしまう人の心理ってあるんだけれども、名前ね、ついてたんですが、詳しい名前を、コストなんとかって言うんですが、ちょっとね、忘れてしまって申し訳ありません。あるんですが、これだけつぎ込んだからこれだけ返ってこないと損だっていうね、気持ちがね、人間の心理としてすごくあるんですよ。で、それがあるからこそギャンブルにはまる人っていうのはですね、どんどん深みにはまっていってしまうわけなんですが、なんかね、それがある。ですので、今すごくね、プーチン氏ね、ギャンブルにはまり込んでしまう、ギャンブル依存症みたいになってますから、もういい加減ここで断ち切らないといけないと、っていうことを、はい、天使様おっしゃってますね。まあ、そのまんまなんですけれども。はい、で、その上で、こちらですね、光というカードが出てまして、これは多分ですね、ウクライナの方に言ってると思うんですが、やっぱりそうね、希望を失ってはいけない。皆さんがすごく苦しいと思うけれども、明るく輝かせる力は皆さんの中にありますから、ぜひね、諦めないでほしいということをすごくおっしゃってますし、まあね、これから復活で、ね、なかなか難しいと思われるかもしれないけれども、国土が荒廃してしまってるから、でもね、それをね、復帰させるのは必ずできるから、諦めないでほしいということをすごくおっしゃってますね。となると、まあ、これが出てくるってことはやっぱりもう引き際な感じがありますね、プーチン氏。もうやめておいた方がいい。と思うんだけれども、まあ、プーチン氏ね、この動画絶対見ないと思いますから。大変なんですけれども、ぜひですね、もういい加減、やめるようにですね。はい、願っております。平和がね、訪れるよう願っております。はい、今回のお話以上でございます。ぜひ参考にしてみてください。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価のもよろしくお願いします。あとですね、見たいよ、てらないとございましたら、コメント欄の方に書いてください。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。